はい、こんにちは。笹場総です。今日はですね、ちょっと、美容師にちなんだ内容になるんですけども、美容師さんが、困ることの、ちょっとした、解決策を、お話したいなと思います。今日の、テーマはね、手荒れ。手荒れします？皆さん。僕はね、ひどく、手荒れ。手荒れのなった原因に関してはすごいアホらしいことなんですけど、軽く説明すると、カラー剤、白髪止めのカラー剤を僕が素手で塗りました。で、手が真っ黒けになっちゃって、うわ真っ黒けになっちゃったと思って、その時もうほんまにアホなんで、漂白剤に手をぶち込みました。そっからもう荒れ出しました。バカですね。はい。で、手荒れ治すための、薬とかもあるんですけど、薬とかは、僕正直ね、これがめっちゃ効くとかね、そんなね、3つの項目をしっかり守っとけば、手荒れは治っていくよっていうことをね、お伝えしていきたいと思います。で、僕もね、今ね、すごくね、これすごく綺麗な方なんですよ。ちょっとピラピラ荒れてるところもあるんですけど、もっとジュクジュクになってるはずなんですけど、もう綺麗、だいぶ綺麗で手もしっかり曲げる。手荒れの、3つの榊、意味が分からんけどね、榊って何やろね、榊っていうキャラクターおるけど敵やしな、なので榊、手荒れの榊っていうことで、紹介していきたいと思います。1つ目、触らない。はい、もうすごい単純なことなんですけどね、触らないことです。触ると、良くないんで、例えばかさぶたができてそれ剥がしたくなりますよね。あれも触らない。触らない。で、爪とかね、手荒れてしてる人は分かると思うんですけど、爪とかがね中にね、二重で爪が生えてきたりするんですよ。なんか二重爪みたいな、とかなんかハイポニキュームって言って爪のね皮がねめくれてね、でそれがなんかこう爪みたいな感じでこう乗っかってきたりとかするんですけど、それ取りたくなったりするんですよ。それも触らない。なぜ触らない。もうこれ触らないっていうのがすごく重要になってきます。触らない。はい。とにかく触らない。書かない。すごい単純なことですね。書かない。書かないですね。ちょっと爪触れただけでもちょっと気持ちよくてそのまま書いてしまいそうになるけど、書かない。なぜ書かない、ね、手とかね、薬塗り込んでる時もこうね、薬塗り込んでる時によく塗り込んでくださいとかって説明書に書いてるんですけど、塗り込む作業がもう書いてることと一緒なんですよ。書かない、はい、なぜ書かない、書かない、はい、気にしない。もう気にしないでください。はい。もう気を紛らわせることをなるべくしてください。はい。気を紛らわせることをどんどんしてください。もうね、気を紛らわせてもアニメに集中するとかね、気を紛らわせて、なぜ気にしないでください。気にしない。なんせね、ゲームするとかね、自分のしたい趣味のことするとか。気にしない。なんせ気にしないでください。もう気にしないでください。これを守らなければ荒れます。正直荒れます。ボロボロになります。血まみれになります。で、水ぶくれとか、汁とかいっぱい出てきます。これの逆をするとね。で、単純なことなんですよ。これをすれば治ります。ほんまに治ってきます。すごく良くなってきます。薬とかも、もう今回は薬とかも関係なしのことで、とりあえずこの3つの項目をしっかり実行していけば、手は良くなってきます。あれできて、まあ、虫食みたいになってるとして、血まみれとかですか、あれ痛いやつ、めちゃめちゃ痛いやつか、ドライヤーとかね、痛かったり、割れたところに髪の毛が入り込んでいったりとかね、もうあの状況を想像してみてくださいよ。なりたくないでしょ。だからこそこの榊ね、もう意味がわからないんだよね。もうその榊を何せ実行してください。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、高評価。
よろしくお願いします。